結構重要だったりするんですけど、ミドルクラスね、あいつ、あいつ決めちゃったみたいなね。なんだろうな、誰かのか、86の小林さんから、86小林さん、はい、あの赤綺麗よね、赤綺麗だよね、あれもう赤塗ろうかな、今さらやめた方がいいかな、やめた方がいいだからナイトウォーカーみたいなのじゃないの、そろそろ赤塗ろうかな、やめた方がいいだエキスパートクラス並んでください、エキスパートクラス勝ち残った人並んでください、さっきからピンクだな赤だなミーハーっすよねさあ、ね、さあ最初は日本本番、はい、リケ39番小林さん A 発色赤色、なんか綺麗、いやーこの車速いよね、ちょっと速い速い来ましたよ、あらお帰りですよね。今ね、海が海たちが抜けた。よく帰った。
げてるの早い。マジかって今思ったもん、ちょっと一番上の藤高さん。さあ続いて45番藤高さん。あー来ました、前方がいいよ。来ましたいきますよ。うん、早かった。さあ続いては、ね、惜しい接近37番アツシピンク。あ、ピンク塗ろうかな。待った待ったまた見た始まった。あの天気で急降下行きたいよね。そうそうそう。続いてゼッケン43番三浦雄一郎。水色安室奈美恵さんです。光景嫌いなんだ。何が安室奈美恵書きましたよ。あれでいけたらすげえ今サンドッキリやったよ。分かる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 続いては藤川ゼッケン35番藤川翔。いいじゃんね。藤川兄弟、これが長男ですか。長男これが長男です、うん、帰ったらドア交換せないけどね。あ、行きましたよ。どうしたんですか先輩。さあ続いてゼッケン34番藤川俊君。トップ2かね、これトップ2か、ER3、トップ2か、うん、これがまた早かった。シフトミスとシフトミスで絶対今4やったよね。本番で出ない。さあ2本目。でもとっさに入れ替えてはね、うんうんうん、やっとビドル2本目だね。1本目まだね。はい、ただ2番白グレー。白グレー。あ、エンジン部長ね。でもいい質問をしてきた。きれい。バランスいい。あそこで一回諦めたよ。だってあそこ反対向いとったよ。おるんよ、よしさんが。それかかっちゃう。ほんまね。お願いします。あ、優しいんだ。これは投機舞台はいいですね。投機舞台。これね、点出てないね。ほとんど。決まり。はい、2本目。39、小林さん。小林さん。あ、小林さん。期待したい。期待したい。さあ、来ますよ。早い。おい。早い。っていう表現は、あのね、なんていうんやろ、アクセルがちょっと重いから可愛いけどブスみたいな感じです。あ、そうちょっとでかいけどちょっとちっちゃいね。さあ来ました、ピンク。入らないよね。惜しいな。ゼッケン40ちょっと三浦雄一郎、ちょっと良さげな。
入るない。俺入るって言っちゃったよ。俺結構でも三浦さん言ったよ。三浦さん頑張ってほしい。てっきり入るものと思ってた。さあ安室、安室来ますよ。安室、安室。三浦さん。来ました。来たよ、うん、そういうことか。ジャック戻りがあるけどね、うんうん、あるけど、うん、書きました藤川、もうこれどうせドア変えるからって言ったら変えるの多分マシなんだけど戻ってはないね、まあ、いや戻ってはない戻ってる。いや1コーナーにしたら戻ってる。コマンジしてたしここにさあ藤川どうぞ。うーん。おっしゃー。おっしゃー。いいなー。いやでもねこれやっぱねパワーがないとかっていうのを加味したいなっていうか。パワーがないっていうのを加味しよう。なんかメロさん自分に言うよみたいな。さあ伊藤さん来ました。バランスがいい。あーどうやって怪しい。いやどうあーでもいいね。使いそうでしょ。いやでも今のは戻ってはないよ。戻ってはないな。戻ってはない。綺麗だな。さあこれはねちょっと割れてますよ。でもあれは決まりよね。ここまではいかないな。ここだな。ここれ？ここよ。ここよね。これよね。え違う。さあ、ここさあ今審議中でございます。審査員の方はそのマイクを切ってください。はい、ちょっと待って。え今審議中で喋りたい。審議中です。喋りたい。審議中。あるのかな。これどうなるのかなこれ。8+1+8。いやーこれはね今ね審査員の人悩んでますよ。さあどうなることやら。これはねいやこれは結構面白いかも。さあどうなるか。さて決まりますよ。そうそう。これが1やろ。あ、そう。これとこれやろ。伊藤軸。まあまあ、うん。本当これとこれとこれなんすかね。赤のダメよ。高さん。まあまあ。でもいいけど。ほら、ほら。三台もう一本。3台。これですか。45番。45番。藤高さんと。はい。32番。32番。伊藤さん。伊藤さん。あともう一人は？もう一台。これやね。34番。34番。藤川俊俊くん。うん。はい。3人黒。もうさあこの三。ダメだ。あなるほどね。まあそのパターンもあるっすよね。そういうシチュエーション。よし。その3台は準備できます。エキスパート並んでください。エキスパート並んでくださいよ。すぐ始まりますんでこれが終わりましたら一グループ目がね坂本村田。はいはい、はい、そこは並んどいてください。2つ目、上ダンプ山田。うん、そこも準備してください。そこぐらいまで準備しとってもらえると、うん、ありがたい。いろいろ書く。ありがたい。いろいろ書く余裕が出る。さてサドンです。並び替えをしてくださいよ。なんか1本ね。1本で決まっちゃう。これが本番の怖さなんで。これで決まる。1本で決まる。これが本番の怖さなんです。これが怖いね。さてこの3台これは決めてきた。これ、うん、よかった、うん、よかったよかった。すっげー早かったな、うん。さてね、これアクセルがね一番速かった、うん、地に足がついた感じ、うん、よかったよかった。昨日からねやっぱすごい
練習してた。あー、いいいいいい、ね、いいのがね、1本出た。うん、あれはでも、はい、はい、じゃあ行きましょう。さあ行きますよ、サバレス1本目、1本目、新高さん、さあ決めてきて、決めてきてほしい、欲しい、思いっきりやってほしいね、うん、はい、思いっきりやってほしい、分かりやすい方がいい、うん、よし、来た、これがね、本番の怖さよね。そう、あるよね。ある。僕らもあるね。ある。僕らもあるね。あるあるある。ある。気持ちはわかるよ。気持ちはわかる。わ、うん、かるよね。わかる。さあ、来ました。藤川。2本目。え、1本目？サバンです、1本目。サバンです、1本目。1本目。ね、1本目、うん、来ましたよ、藤川。やっぱあそこが鬼門ですね。参考な鬼門。さあ続いてちょっと来ますよ。車速が欲しいな。欲しい。左さん来ました。おお。おお。おお。一緒だ。いやこの三者三様みんな失敗してますよ。みんな失敗してる。でーねー。つかないじゃん、それ、つかないじゃん、そうだね、そうなると、ね、はい、サドンですが、もう一回あります、もう一回ゼッケン30 もっと来てほしいよね、そう、どっちみち顔面ないんだからね、あのそういうこと、うん、もっと来てほしいよね、もうあの捨てるものがないんだからね、もうないんだから、ね、画面はもう捨てた状態だけね、そうですよね。さあ来ました、サドンです、2本目、もっと来てほしい、藤川俊、あ、まだ治るあるさて、さあ決めてほしいね、さあ、さあ、ラスト、伊達さん、まあちょっと入るな、あれは、伊達さん来ますよ、来ちゃう、来ちゃうよ、伊達さん、さすが、うわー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 、あー、また諦めた、諦めた、もうあのヘルメットの動きで分かる、諦めたの、無理、もう無理や、ダメだ、あー、決まったよ、決まった、3位からの発表です、第3位、ゼッケン32番、伊達さん、はい、おめでとうございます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 、はい、では第2位、ゼッケン34番藤川俊、おおおめでとう、これは弟、兄ちゃん2番目、スカイラインじゃない、怒るなや、スカイラインじゃない、怒るなや、そんななんかビギナーもミドルもいいんだね、なるほどね、なるほどね、じゃあミドルクラス優勝ゼッケン43番三浦さん、おおめでとうございます、拍手、あのサドンデスに騙されてると思うよ、あら4位誰ですか、サドンデスに騙されてる、4位は誰ですか、4位が、藤井貴さん、そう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 、写真行くよ、はい、チーズ、 OK、 マヤノくん、じゃあ、かける準備してよ、じゃあ、行くよ、はい、チーズ、はい、はい、OK、 うわっ、びっくり、うわっ、びっくり、あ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 、
からして。お家に帰ってからして。重たい。マジで重たい。じゃああれだね。Thank you.